おはようございます。億万長者合宿をご覧の皆様、皆さんはね、こういうキャッチコピーを聞いたことありませんか？ネットビジネスは人脈とか経験とか年齢とか、もう実績とかね、それ関係ないですよと。スキルとか全然関係ないですよ、いりませんよっていうような、ね、キャッチコピーです。で、そういうのを当てにして実際にネットビジネス入ってきたら、本当に自分は何もできないんですけども大丈夫でしょうかって言ったら、大丈夫ですよって言って入ってきたら、なんか全然結果が出ないとかね、作業の負担がものすごく押し付けられるみたいなことがあって辞めてしまう。おかしいな、人脈もないしスキルもないし、パソコンが苦手でもできるっていうふうに聞いたのにっていうふうに思うと思うんですよ。でもこれね、よく考えてみてくださいね。ネットビジネス参加するのに、確かにね、スキルいりません、パソコン上手じゃなくてもいいです、人脈なくてもいいです、これなくてもいいです、いいんですよ参加するのは。でもネットビジネスに参加したら、人脈をつけてくださいね、スキルをつけてくださいね、パソコンはどんどん鍛えていきましょうねってことがついて回るのは当たり前だと思うんですよ。何にもない方でも、初心者の方でも、即戦力じゃなくても大丈夫、参加できますよと。そういう意味では本当そうなんですよ。でもそのまんまの人が5年経って10年経って何か花開くかって言ったら、花開かないんですよね。だって逆の立場で言うと、スキルがない、パソコン苦手、人脈構築下手っていう人にお金払いたがる人いますかね。しましてや商品もないし、セールスもしない人にどうやってお金が集まってくるんでしょうかってことなんですよ。で、私がね、ネットビジネスをやっていて最も力を入れたのは集客力とか影響力ですね。だから露出を増やしていって、お役に立てるような情報発信をずっとしてたんですよ、ずっとですよ。そしてもう一つはスキルです。パソコンのスキルもそうですしね、私は当時麻雀しかやってなかったんですよ。2013年まで麻雀しかやってなかったのを、パソコンっていうのをよっこらしょって買ってきて、中古のね、なんですかね、クロームブックを1万2000円ぐらいでメルカリで買ってきて、それからこうやってやり始めたわけなんですよ、で、タイピングしたことがなかった人間がタイピングを始めるっていうのでもスキルアップの第一歩なんですよ。それを避けて通れないんですよね。で、コピーペーストのやり方はどうですかって分からないです、最初。コピーペーストって意味が分からないですよね。だからコピーペーストって何かなと思って調べる、人に聞く、あ、検索すればいいんだってことに気がついて、検索を Google に放り込んでみて、コピーペーストで検索すると検索結果がいっぱい出て、コピーペーストを一番丁寧に説明してるのどれかなっていうのを探すというね、こういう行為をしていって検索スキルを高めていったわけなんですよね。で、しまいにはその検索スキルを身につけた時に、あ、コピーペーストの方法ってこうやるんだ、じゃあ自分みたいに知らない人が今日もいるはずだから、自分のわからないが分かった瞬間を動画で撮っておいて、YouTube に放り込んでおいたらどうなるかなと思ったら、これはちゃんと2万回ぐらい再生されてるわけですよね。で、コピーペーストなんてほとんどの人がそんなん知ってるよって言うじゃないですか。でも動画上げてみると2万人の困ったコピーペーストが分かんない人が存在したってことが分かるわけなんですよね。もちろんコピーペーストの方法を紹介するのは私だけではないんで、実際は2万人以上いるってことなんですよ。何十万人もコピーペーストが分からない人が検索して動画を見て、なるほど、こうやってコピーペーストやるのかってことを確認するんですよね。こうやって一歩一歩自分のスキルを確かめていって、あ、こういうものって人に価値を与えるんだってことを確かめていくっていうのがね、いわゆるビジネスの世界だと思うんですよ。何のスキルもないまんま、私ね、2013年の麻雀店のオーナーのまんまね、何のスキルもないまんまここまで来ていて、何かどうにかなってますかってことなんですよ。私の動画を見る以上、何かの問題解決になったり、何かの気づきや発見があったり、あ、なるほど、そういうことかっていうのね、ためになったからまた見てくださると思うんですよ。だからこういうふうなことをやっていってるってことは紛れもない事実で、一番最初の私の動画は誰にも価値を与えてない動画だと思うんですよ。何をやっていいか分かんない、オロオロした動画だと思います。もう忘れましたけどね。で、そういったものでは絶対に集客もできないし、ビジネススキルも上がらないし、ましてやお金は稼げないってことは明白だと思うんですよ。だから1本目の動画で私は何のビジネスも成功してません。でも1万本ほど撮るとね、やっぱりその中にはいくつかのセールスが成功して、いくつかの集客が成功して、いくつかの人間関係を構築することができたってことなんですよ。さあ、いかがでしょうか。最初は人脈もスキルもパソコンのこと分かんなくてもコネもなくても大丈夫ですけども、今となってはね、私は人脈もあるし、スキルもあるし、コネもあるしっていうことになってきました。これはこの2013年から始めた私が、自分がね、この YouTube や Facebook を通じてやってきたことが全てだと思うんですよ。そういう意味で言うと、YouTube もやらない、 Facebook もやらない、他の SNS もやらない、つまり勉強はしてるけどもそれを発信していかないっていう人に、何かね、ゴールはあるのかなと。勉強好きならいいですよ、勉強好きで終わりっていうんだったらいいんですけども、それが目的なら。でも勉強するっていうのは単なる手段であって、目的はやっぱりね、ビジネスしてる以上稼いでいくとか、人との信頼関係を構築するとか、誰かの役に立つことだと思うんですけどもね。皆さんいかがでしょうか。それでは失礼します。